いやー、いいフットボールになっていろんな選手のスペックが変わったけど、一番成長したのはお前だよな、チョン。りょうだー、私、やりましたよー。もう明日から全然 OK YouTuber がこぞって私を紹介するに違いありません。バランスの取れた能力値、高い機動力に底知れぬスタミナ、スキルではダブルタッチとスーパーサブを手に入れた。もうお前をそっちにと呼ぶやからはいないだろう。これからは巨人、そう、パクチキョンとして実力系 YouTuber のもとでも精一杯頑張るんだぞ。レオさん、それって、つまり。ああ、そうだ。お別れだ、チョン。俺はいつでも、お前を見守っている。さらばだー！レオさん、今まで、ありがとうございましたー。よし、編集終わりと。チョンと別れてから、もう1ヶ月か。最近忙しくて、他の YouTuber の動画とか全然見えてなかったけど、チョン、元気でやってっかな。ちょっと、エゴサでもしてみるか。まあ、あの能力値のスキルだからな、もうそこら中でパクパクパク言ってから、めちゃわっくいみたいになってんじゃねえのこれ。さあ、どんな感じになってんだ。お？あれ？どうなってんだ、チョンの動画が。一つもねえ！バカだ！あれだけの能力値にダブルタッチとスーパータブがついてるんだぞ！なぜ誰も紹介していないんだ！ダブルタッチよりワンパの方が欲しくねえ。スタミナ92のスパサブとか矛盾してて草。ボイトレ、肝。なんだこの散々な言われは！これが世間の声だというのか！一体どうなっちまってるんだ！チョン！おお、お前、あの後実力系 YouTuber からメイン級の話はなかったのか！他にもおすすめレジェンダリーでピックアップされたりとかそういうのは何も！なかった！ふざけるな！結局2年経った今でも、ういえ YouTuber、全員クソ野郎じゃねえか！決めたぜ！俺は今日、お前を名誉起用する！だからお前はそこで世界に思い知らせるんだ！人類が巨人に支配されてるということをな！レオさん、中期でーす！というわけでパクチョン使ってやってくぞこれ。ちなみに俺が作ったパクチョンの能力値はこんな感じ。ゴー！みんなのために頑張って走り回ってボールを奪ってドリブル運んでやってスルーパクチョン、雑用パクチョンは俺が殺した。そして代わりにドリブルで敵をバカバカ抜いてからゴール前に飛び出してくる英雄パクチョンを爆弾させたということですよ。なんと言ってもやれたこと、それはドアブルタッチ、俗に二刀流や一時損損ね。もうこれで中盤あたりから敵全員ぶち抜きまくってから、もう最終的にミスターワンも殺してやろうという、そういう気概じゃ。ウィル YouTuber 全くもって誰も紹介してないけど、それマジな。そういう縛りプレイやっとった感じですか。俺はもう縛りを解禁するぞ。こいつヤバさ、そして俺がカスタムしたパケットの凄さ、すべて思い知れ。お前先生が8に乗ったからね、多分こういう動き出しもしてくれると予想している。いきましょう。じゃあ相手は、はい、4231でフリットがオフェンシブミッドリだ。勝った。完全にマンパワーとチンパワーで勝った。この巨人の鬼ピストン、お前らに止められるか。ボール回しなんてどうでもいい。一旦俺はパケットを使ってからドリブルで敵を抜きたい。だからクイックオンラインマッチで来たんだよ。行くぜパケット。まずこのファーストラッチを取っ、おお、うまいぞ、完璧なドリブル。ダブルタッチとかいつやってなかったけど、敵の誤りを抜けるような、あのスルスルしたドリブル、よくないですよ。クライフ、ここでパクチョンがいいポジショニングで、ダブルタッチからコントロール、この決定力高さ、まだパクチョン数回しかプレイしてないですけども、もうヤバさが垣間見えるな。あ、相手のサラが腰抜かしちゃってるわ。でファティがここパス、クライフからパクチョンにやりたかったんですけどね、これオフェンシブミッドフィールダーパクチョンめっちゃ抜け出して、このドーピング成功した、完全に俺の理想のパクチョンが生まれたの。そこにダブルタッチ、こう抜く、もう一度よいしょ、おらこのトップだけ見ろ、そしてこのシュートだ、おら決定力70、めちゃくちゃ強い。オフェンシブミッドフィールダーパクチョンの庭とかしてるぞ。ここでパクチョンがいいところポジショニングしてるところで、スピードもあるけど瞬発もあるから、ここで素早くパスに切り替えることも可能。パス能力がなくても瞬発あるからな。フィジカル系、フィジカル系。くらい、ここパス抜き出した。これダブルタッチで状況を見てからこっちにドリブル、そしてこっちダブルタッチ、いける、いたっ、フィジカルない。おい、でもパクチョンめちゃくちゃドリブル的できるやん。ダブルタッチ持った瞬間からあいつの評価やっぱガラッと変わっとるって、絶対。おい、バカたれ、そんな人にボールぶつけるような番号は寄せやい。なん、ちょ、おい、だ、このスペースなんだ。毎回ここに空白の100年間が生まれるな、天竜人とも。おい、しっかりしろや。ふざけんな。バカ暴れとるやっけ。あいつコーナーポスト戦ってからマウント取っとるぞ、ダッサマジで。ライパンによって怒りを発散してる俺と名前変わらねえ。このパクチョン抜き足、お前らは分かってない、パクチョンのヤバさはな。これだ、ダブルタッチ、この効果見ろバケちゃん。ここで、はい、縦パスでパクチョンがボールを要求してる。これボール持たせて前向く、この時の機動力よくね。ドリブル80上げた甲斐がありますわ。クライがくるくる回って、チトのスペース生まれた、いいけど、いい加減決めろ、なんでだよ。この
前たくさんゴール前に変わらせたからシュート打ってる全く入らねえ。一応来ることは来るけどなんか全くなんか役に立ってないみたいな感じ、新入社員1年目みたいな感じになっちゃってますよこれ。売りは体力だけなのか、それじゃ昔と何も変わらねえぞ。ちょっと俺が見てちょっとこんなじゃねえ。君キメッシいいとこで暴力して、おいメッシちゃんとやろうぜ。ちょっと確かにお前は決定力がない、だからゴール前で行くとシュートが毎回外れちまう、だからその状況を変える方が一つだけあるぜ。それが何かというとな、ちょっとお前が敵を全員抜くんだ。行け、ちょっとダブルタッチシュートだ、これだ、これが二刀流で父そんそんちゃん狙い通りだぞ。バカだり喜びすぎてフルボールするの忘れていたぜ。いやマジパクチとのあのスピード感、ゴールキーパーが出てきたとしても関係なくダブルタッチを冷静に決める、あの精神力の高さ、スタンドパワーがあったらもう最強です。マジでザ・ワールドプラススタープラチナパクチソンですよ。ここヘイパス出せる、フィジコンもちょっとだけあるからな。クライフ、ここでパクチソンが初手ダブルタッチ、いやもう一丁で、パス出してくれ。違う。普通にコントロールカブしたかった。ピルロの胸でけえ、マジで飛び込みたい胸ランキング1。そう、前もダブルチ。ここでシュート、わおい、メッチ邪魔やってマジで。おい、あの天下のリオナルメッチがバロンドール取られたくないから、なんかパキソンのなんか妨害しとるぞ。このレベルまで行きました、ついにパキソンが。クライフのボーナスでかすぎ、お前が新しいパキソンになるやん、ここで。彼が待ってチソンで、ダブルタッチから、コントロールカーブ、いやーカーブが、これは2枚のパスだったのよ、タコスケがパキソンはいつもパキソンでやることをやめない、周りを生かすぜ。おい、チソシソマジたまらんか、おい、マジでよ。しかもダブルタッチ毎回ハマってないか、相手のプレイスキルがないっていうのも間違いなくあると思うんですけども、それでもね、引っかかるとき引っかかるぜ。それがねえから、うちのチソンには。いや、もう絶対言えることは、ドリブルの成功率はマジでクソ高い。この試合に関してはね。マジ、ドクター X になるんだよ。パクチの X が爆弾してる。クライフにボールが寄与されました。ありがとうございます。これ持ってきますね。なんでかわからんけどな。そういうことやっちゃったら、お前誰が飛び込んでくるかわかるな。そう。あそこにいるわ。ネイマール、いいやつがね。バクチソンじゃん、行けこのシュート俺かましてやったぜ。後半も80分ぐらいではありましたけれども、それでもね、ネイマール、途中行動はネイマールと同じぐらいのスピードで飛び込んでくる。それがパクソの強み。マジ、踏み抜く余裕ですよ。あ、ここでボール奪ったぞ、おらーボール出しが構想したぜ。ミラーの前線であれやから、あの圧倒的守備意識の高さ、もうパクソの、あ、青か、こいつ、何やったよ、こいつ。おもんな、青やな、お前ちゃんとやるや。こんな何でもできる男いていいですか、相手はもう精神が崩壊してるな。パクソによって、お前が悪いじゃない、パクソが悪いんだよ。そして、チソさん、ドラゴンボールを持ち帰り。そんなこんなで俺はパクソの強さを痛感したが同時に、致命的な弱さにも気づいてしまった。それは決定力だ。あれだけど回数ゴール前に顔を出しパスを回しドリブルでボールを運んでもシュートが入らない。クソ、パクソの一人の力じゃイルトボールを制圧することはできないのか。クソ、こんな時によパクソの唯一欠けている決定力という部分を完璧に補える男はいねえのかよ。スーさん、あなたに足りないのは決定力ではない、ソンでーす。その声は、まさか、ソーン！神は言った、二つのソーンが交わるとき、それが、イーントボールが終わるときだと。今から俺が何をするかわかるか、この二人のソーンをタネで使ってからな、先輩のソーンが後輩のソーンの後ろからボールを渡してから後輩のソーンが決めるってオワコカメラをするんだよ。つまり今日からこのゲームはサカゲーではない、セルゲーだ、優勝確定、行くぞ。おー、というわけで試合だ、テンション上がってディビジョン戦来ちまったぜ。いやでもあのソン二人組やったらいけるだろガチで。でもチソンに関してもさ、思った以上強かったから、別に最初から強いと思っとったけどな。ソンフンミンに関してはフンミンにけやん。だからもうね、このゲームの韓国人クソ強くない、もう日本の音楽業界みたいなとやな、もう韓国に制圧されとるガチで。 BTS ですこいつら。ひれくせこの野郎、新大久保のおとりじゃいボケが。俺はもうチーゲじゃねえ、チーズタッカルビになったんだよ、行くぞ。気をつけば同じ4213。キーニョスがまずボール触って拾ったピルが左右下げたい。これスペース上げられちゃう。でもマルキーニョスのクロスの対処もないから問題ないやろ。さすがにグーパンでバリオスいける。メッシバリオスが横たわった、何かしらけど、うわー急に落ちちゃうと勘違いしてから横たわっちゃったの。あれ問題でしょ、普通に真面目にやってくださいよ。縦パス空いてるね、ソンフミのオフェンセンスいい感じで、ここでソンゴが困ってたらチソンが来て、チソンが困ってたらソンが行くと見せかけてメッシとしまった。何のためにチソンサポーターソンを呼んだんだ、お前はバカだれ。バリオスファティゴーン、まあ、これちゃんとクレボリ拾ったところ、ソンフミめちゃくちゃ強い。ここでソンフミ、チソンが、チソンにボールを渡そうとね、結果的にソンフミにボールを渡ってる。これが、運命、奇跡、偶然、違う。これが韓国。そして、パーキスタン抜け出した、スピード、すいません、おめでとう、80分。はい、ネイマールがルーレットからスタートね。ウクライフ、完璧、ピンポイントバリオス。なんか倒れすぎやろ。畳みちゃうぞ、これ。バリオス、立て、じゃない。これ逃げちゃうとです。ルーレいるなぁ。サイドのパディ開いてんぞ、お前こんなんかましかねえだろ。俺は何が出てもディビジョン2に来てんだよ。ボール持ってって、さすがにそっちから、
いけ、うん、ここで、このね、相手のディフェンダーと、ちょっと、この、チーソンなぁ、無理か、クリバリな、ネイマールきついな。二人ぐらい一気に抜かれたら終わりやからな、気をつけろ、まず気をつけろ、気をつけろ、バリガス。あー、撃たれた、いやいいさ、2-0から始まる孫生活やってやっから、ピルロ。はい、チソン。ワンパ持ってないけどヒールパスかの、ソンミ。うえぇ、お前らぁ、チソンのパスが意外性すぎてから、ソンミ対応できてませんやぁ。ソンの中でも序列があるから、ソンミ早く、チソンのレベルまで来い。ここだ。で、チソンがボール持ってから、やっぱよ、チソンとドリブルしたくねえか、間違いで俺は忘れたぞ、やっぱりパクスの免許、これを意識した方が、むしろ上手いこといくのでは、下手に勝ちに行くからダメなんだ。これパス渡してバリオスが当たります。で、ピルロから、チソンもう一回使って、ソウミ、ソウミだって、違うって、やべえ、お前カウンターで3点目とかやめてな、マジで。早く増え直して、 !49 秒で、もう入場オーバーしたぞ、ちょっとおかしい、カップラーメン作るぞ、待て、終われ終われ終われ、ウィリーで終わったのそれ、終われよ終われ、ディビジョン戦っていうところでさ、なんかそのチソン、ソンなんかあんまり信用できないとこあるやん。これが良くない。このぐらいの感覚で操作していいのでは、ソン・フンミン、ピルロ、サイド、ネイマル。うわ、ここのソン使わねえばっかいません。うわー、ダブルタッチからシュートがここなんですよ。ここでボールもらっちゃったんですけど、ショートコーナーとかやっちまうか。こういうのやることによって、キューバの人間走ってきた。これただ、ピルロ、こかけない、いけるぜ、ピーオブラグライス、なんで今回ドヤじゃないのかって忘れたからです。うわ、変なとこ蹴っちゃった。お前、これネイマールで空中戦とか無理すぎるだ、あまりにも。魚に陸上でやれ、ごじょ、強い魚人族、ソン。チソン、ソン、チソン、いや、クラッチ、お前、ソン、チソンが、やばい、ソンがボール持った時とかにチソンとうまいことやりたいからチソン探しちゃう、そうじゃねえんだよ。ゴール迎えてレバチャンジュ、家通り何度もやってんだ、勝つためだろ、またこれですよ。クリバリー、レバンドスキー、あ、お前、レバンドスキー、ドリブルはねえだろ。クリソン、ここ、ソン、ネイマル、いや違う、クライフ、クライフ、なんでソンが出したボールが全部ね、こんな感じになっちゃったの、これ。待て、チソン、指示を、チソンを指示だ、このトップで、あ、やっぱりチソンのドリブルは間違いない、チソンからすれません、ソンミ、いけるぞ、ここで、韓国人対応、強さを思い知れ、クソったれが、せめてゴールだと許せてくれや。いやー、ミスったお前さ、もう、ソンとチソンでなんかしようとしすぎてから、全然なんか言うところやってなかったや。ほんまにどっちも孫みたいになっとるやん。もう、可愛い可愛いみたいな感じになっちゃっとるからな。完全にただの親ばかりした。もう、エコ兵器やめろ。ちょ、まずは気持ち切り替えてから、本気でこのスカットを使って。勝ちに参る、うん、はい、相手4-2-1-3。また4-2-1-3かい。今回はもう、ソンとかチソンとか知ったことない。勝利、ただそれだけのために、この二人を利用する、頼むぜ。バリオス、立て。で、ソン踏みやろ、ボール持つやろ、で、ここから。ちょっと運んでからサイド使う、パーティー。スルーパスでここ8着、ピルロキックメイト入って、中入れたとこチソンだろ、ぶちかめーし、そのためのトウミやったのに。敵を仕留めるために銃買ったのに、またナイフで戦っちゃってるわ。そうじゃねえだろうが、ある武器全部使え。うーわ、もう相手めっちゃ来とるやん。これオフェンシブ見てるパスなんて終わりや。終わりやぞ、あらいつクリバリー。ここでクリを刺していくと。で、キミヒね。はい、ネイマール。前向きダブルダッチ。甘いな、パスが見えてたぞ、キミヒね。俺見えてなかったけど。うわー、バリオス。いいとこにチソンがおるわ。で、これチソンボール持ったらダブル。だったのか、お前らの知ってるチソンはもう死んだっつったろ。ドルベ敵を抜くことできるか、今のチソンは。あ、チソンだ、そう、うまいな。で、前向いてダブルダッチ、いけるよ。お前の心拍とドルベがあればこれ敵を抜くやった。最強風見ろ、なんぼのもんじゃい。ソンに勝て、そうだ、チソンが運び、ソンが決め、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 ファティがバーン。あいつがアースパーティーに見えたか、違う、あいつのままソンスパーティーだよ。いつからソンが2人で錯覚していた。3人目をこっちは用意したら、そう、パクチソンがコースを変えていく。そしてマルキノが拾ってから来て、このソンスパーティーから中入れて、ソンフミボロボで前に向いちゃう。で、パクソンが上がってくるから、そこに、いや、ソンフミが若干弱いな今日は。目の前に最強のソンが現れたことによって自信を失ってるな。そうじゃないぞ、チソン、まずはこいつをリラックスさせられてくれ。ボール拾ってからドリブル、クソ早い。チソンを信じてドリブルする、これが非常に重要だったってことが、それに気づいて俺は強いぞと思ったら、ボールが奪われてしまって、なぜだ。バリオス、タルコス切ってネイマル、中入れるんだろ、君引きぶっ飛ばしていく。このように法なんて存在しねえ。朝も昼も夜もチソン、ここバリオス、でもう一回下がってくる、このスタミナよ、バンバン運んできて、パス渡して、ソンがボール持って落として、アンスで前向いて、チソン使ってスルーパス、ソミいけーぞ、この完璧な崩し。いやでもこれね、瞬発力バンバン上げたの当たりかもな、マジで。普通にドリブルクソしてて、チーソンの K、コリアンの K だ、今のが。素晴らしい。圧倒的愛国心。ソンフミ、落としたところ、ここピル上がってきて、素晴らしいね、クライフ、後半から変えといてよかった、ウィンガーを一気に行きます。黙りますね。黙りますね。ヘイ
ソン、ドリアだじゃんけんさ、チドがかましてるのにソンがかまされなきゃいけねえだろね。で、ムワッペ使ったアルフォンソ・デイビスのポジションが甘いところを見て、私はバリアスにボールを渡していくと、コントロールカーブだ、これで勝ち。いやバリオ、バリオクリバリ、まずいカズル、チソンのオートリベンスよほっといたら勝手にボール回収するから、この業者は。ソン落とせ。で、チソンがボール持ってから、敵を1枚抜き、そして、そこからすればせ、ソン海を狙いたかったでやんす。でもまだ時間はあるけど、それがそれでね、相手に逆転される可能性も十分秘めてるということは、そう、追加点を取っとかないと、俺は安心できない。ソンからここか何が何でも勝つ、今日は勝利だけをしに来ている。ピルを釣ります、ここ。で、ソンが決める、これじゃあれソン君、ちょっとこれおかしくなっちゃったから、俺はショートコーナーやっちゃおうと。これ誰が来たのこれ。わからんな。リュカエルか。あ、でも、ゆっくりボール持って、落として、ワンパ、キミヒキ、バリオス、リュカエル前までパス。ソン。完璧。ダブルタッチからシュート。絶対入る。イエーイ何右のゴールポストがお前らなんかしたんか。サラ怖いぞ。ありがとう。マルキーニョスの方が怖い、サラよりも。縦パス。で、こっから。どうしようかな。わからん。あそこソンのところ。完璧。ワンパ。これだーこれはソンソン、ホットラインソンソンそしてこのコントローラーナイスアブレいやマジ韓国ゲーすぎるだろこのゲームマジでナイスクリバリボール奪ったなでチソンがまだ低い位置まで戻ってきて守備やるんですわでトングがボロボロでスルーパスができてやだんだん体が軽くなってきたゾンビお前ソンの不調がなくなった時のこのホットライン最強すぎる止まらねえ今日からこいつの名前暗いフンミンに変えとくかおいマルキルスこれ取っとけ取っとけまあ、開幕ちょっと怖いけどリュカエルいたへい完全勝利決定結果特大韓民国爆誕以上